俺はエイジ、とある地方の高校生だ。俺のクラスにはオタクとヤンキーしかおらず、俺は見た目通りオタク側の人間だ。とはいえうちの学校はちょっと特殊らしい。よう、エイジ、おめえパロモンの新作買ったんだって？ああ、うん、まだ序盤だけどぼちぼち仲間を集めてる感じだよ。お、そうなのか。仲間の集まり具合はどうよ？面白いゲームだったらオタクとヤンキーが一緒に遊ぶし、陰キャのオタクだってかっこいいバイクの話をしていたらヤンキーと一緒に盛り上がる。そう、オタクもヤンキーもそこそこに仲がいいのだ。だけどそれはあくまで男同士の話。おい、ミランの話聞いたか？ああ、他校のやつと揉めたって話だろ。おい、行こうぜ。ミラン、俺の隣の席に座る彼女とは一度も話したことがない。綺麗だけどおっかなくてかっこいい。喧嘩もしょっちゅうしていると噂のヤンキーギャルだ。今日は人物画のデッサンをしてもらう。隣同士でペアになって交互にモデルとデッサンを始めてください。え、隣同士ってことは？隣同士ってことはエイジでいいんだよな。よろしく。うん、よろしく。ミランさん、じゃ先に私からモデルすっから、さっさと描きな。うん。ミランさんのポーズかっこいいな。かっこいい。あ、そうか、ミランさんかわいいんだ。あ？おい、エイジ、今なんて言った？いや、かわいいと。はあ？ああ、書いてて気づいたんだけど、目元が整ってるしすごく小顔で。おま、ちょ、それにモデル体型のせいか手足なんかスラッとしてるから。あ、かわいいなと。バカ野郎、そんなこと言うな。え、おい、今のミランか？噛んでたぞ。ミランってこんなに声かわいかったっけ？ちっ、うぜえな。ミランさんはその授業に戻ってくることはなかった。そんなことがあった美術の授業後、俺は彼女に呼び出された。おい、エイジ、さっきのは何だったんだよ？あの時も話したけど本当に可愛いと思って、つい。そうかよ、かっこいいじゃなくて可愛いか。ミランさん、かっこよく見られたかったの？は？当たり前だろ。かっこよくなかったらつまんねえだろ。私はね、かっこいい女でありたいんだ。そうありたいし、そう振る舞ってるのに。かわいいって言いやがってよ。ああ、でも立ち姿とかはビシッと決まっててかっこいいって思ったよ。そういう取ってつけたお世辞はいらないんだよ。いや、お世辞じゃなくて本当にかっこよかったんだ。だから逆にかわいい部分が見えてつい。ああ、なんだ、そういうことか。でもどちらにしても次から可愛いとか言うなよ。え、どうして？ナンパ野郎どもを思い出して苛立つからだよ。ナンパってそんなつもり。エイジがそんなんじゃないって分かってるよ。席隣なんだし、エイジがどんなやつか知ってるよ。最近逆ったみたいに声かけてくるナンパ野郎が本当に多いんだよ。毎度毎度。お姉さん可愛いね。今何してんの？とか言ってさ。それで鹿としても何しても揉めたみたいになって、それをチクられて怒られる私の身にも慣れてんだ。ああ、それは大変だ。いつも喧嘩してるとか揉めてるって言われてるけど、もしかしてナンパが原因？って、オタクのエイジに話しても仕方ないか。オタクのって？いつもゲームとか漫画の話してるし。それはそうだけど。あれだろ、二次元にしか興味ないんだろ、オタクって。いやいやいや、どんな偏見だよ。普通に女の子には興味あるよ。じゃあやっぱ美術の時のはナンパだったのか？それは違うけど。けどなんだ？いや、可愛いと思ってつい。じゃあやっぱりナンパか？ち
違う。ああ、もう。悪かったよ、エイジ。ついいじっちまった。そう言って笑うミランさんは、可愛く見えた。それからというもの、俺とミランさんは、席が隣同士ということもあり、よく喋るようになった。おう、エイジ。さっきからスマホいじってるけど、またやらしいゲームでもやってるのか？違うよ。ほら、ショート動画を見てて。ん？猫の動画か。和むよね。待て、まだ私が見てるだろ。猫好きなのかな。そんなある日、進路希望調査票の件だが、今日が締め切りだから忘れずに書いておけよ。ミランさんは進路希望をどうするの？ああ、やりたいことなんてないよ。ただわかんないけど、かっこよく行きたいかな。おお、さすがミランさん。さすがじゃないだろう、何も決まってないんだから。エイジこそどうすんだよ。俺は大学進学かな。将来やりたいことがあるわけじゃないから、とりあえずって感じだけど。エイジは進学か。やることが決まってていいな。私はどうしたいんだろうな。お、ミランさん帰らないの？ああ、そうだな、帰るか。進路希望出せてないのか。それから数日後、俺は廊下でミランさんと進路指導の先生が話している姿を見た。おいミラン、クラスで進路希望を出せていないのはお前だけだぞ。分かってんよ、せーの。お前、先生に向かってなんて口の利き方してるんだ。すいませんでした。ミランのことだ。何をするかわからんが、就職で決まりだろう。お前のように口の悪いやつなんて誰も雇わんだろうがな。ああ、おうおう、そういう口の利き方だよ。お前みたいなやつはそうだよな。すぐにそうやって威圧して食ってかかる。てめえ、まず、ストップ、ミランさん。エイジか。先生、ミランさんの進路希望はすぐに出すようにします。当然だ。これだから最近の生徒は。それはそれとして、先生。うん。さっきのミランさんへの言い方は何ですか？あんな言い方しなくてもいいじゃないですか。進路が出せないなら、その理由を聞くなりするものじゃないんですか？先生！そうだな。さっきのは言い過ぎた。悪かったな、ミラン。はい。止めてくれてありがとな、エイジ。俺の方こそごめん。俺が出る幕でもないのに。そんなことないよ。ダメだって分かってるのに、つい手が出そうだったし。でもミランさん、本当にどうするの？進路。私さ、前から話してるけど、かっこよく行きたいんだ。つっても、かっこいいって今もよく分かってないけど。でもさ、さっきのエイジはかっこよかった。多分、私もああいう風になりたいんだ。だから、エイジが進学なら、私も進学したい。同じ大学、行きたい。ミランさん。でも、私バカだから。じゃあ、ミランさんの進路希望は、猫岡大学って書こう。おい！一緒に勉強頑張ろうよ。席も隣なんだし、一緒にやろう。それで、一緒にかっこよく生きようよ。バカ野郎、そんなかっこいいこと言われたら、断れねえじゃん。それから、ミランさんは進路希望を提出した。ミランさんの第一志望が進学で、猫岡大学と書かれていたことに、先生は驚いていたけど、応援してくれた。自分で言うのもなんだけど、私本当に頭悪いから、本当に助けてくれよ。大丈夫だよ。今から一緒にやったらなんとかなると思うし。そうだよな。うん。これからよろしくな、エイジ。そう言って笑うミランさんは、やっぱり、可愛かった。
漫画エンジェル猫岡、チャンネル登録よろしくお願いします。